はい、どうも、以上をもちまして、虎踊りをやります。今日虎踊りに参加された方の参加じゃない出席をされた方の自己紹介をさせていただきたいと思いますので、名前を呼ばれた方は一歩前に出て、ご挨拶をしてください。目いっぱいAKB まで頑張らなくてもいいからね、いっぱい頑張ってくださいね。自分を売ってくださいね。よろしくお願いしますね。まずは島内の加藤亮太くんです。中学校1年生です。続きまして唐子、順番に読み上げますのでよろしくお願いします。加藤エラさん、中学校1年生。ゆらさんです。ごめんなさい。加藤ゆらさんです。梶原葵さん、中2です。木所美月さん、小学校6年生。武井美優さん、小学校6年生。石川来香さん、小学校6年生。三井香音さん、小学校6年生。よろしくお願いします。所優里さん、中学校1年生。鈴木萌美さん、小学校5年生。谷川理子さん、小学校5年生。武井亜美さん、小学校4年生。じゃあちょっと、座ってください。虎の人、おのおの自分で名前を言ってください。浅野くん。はい。谷川くん。神谷くん。谷川くん。応答陣は飯田さん。お宮の方に行きまして、三味線の方が吉田さん、江川さん、三井さん、梶原さん、上が神谷さん、森さん、相川さん、太鼓が杉沢さん、浅野さん、鐘が杉沢さん、歌が長島さんの以上の面々で今日の虎踊りが行われました。最後にどうも皆さん盛大なる拍手をお願いしたいと思います。